はい、こんにちは、ゾノです。今回のニュースは白雪姫役のレイチェル・ゼグラー反トランプ発言で炎上という話をしていきたいと思います。ディズニーの問題児ことレイチェル・ゼグラーがまたまた炎上してます。自身のインスタグラムでトランプの当選に対してトランプ支持者と投票した人、そしてトランプ自身が決して平和を知りませんようにというふうにねお気持ち表明したんですよ。でこの平和を知りませんようにっていうのがちょっと僕翻訳見ただけなんで、意味がちょっとね分かんないんですけど、そのトランプ支持者は平和を知らない野蛮な奴らだっていう煽り文なのか、お前ら二度と平和ないからな覚えとけよみたいなね、そういう攻撃的な文なのかちょっと分かんないんですけど、どちらにしろ一線を越えてる？言い過ぎ。でも他にもこの国には深い病があるとか言ってトランプ支持者のことを病扱いしたり、憎しみの4年間がまた続き私たちが住みたくない世界へと向かっていくとかね言って、もちろんねトランプ支持者の反発を受けて炎上してます。でね、まあ、こうやって並べてみてもディズニープリンセスが言っちゃダメだろうっていうことばっかなんですよ。で前からこのレイチェル・ゼグラーは問題発言が多くて、で問題発言をしてその度に炎上してディズニーファンを怒らせてるんですよ。もうこの人がね一番ディズニーアンチなんじゃないかっていうぐらいあのディズニーのね白雪姫を攻撃してるんですよね。でさ、まあ、これに関しては誰か周りの大人が止めてあげないと。このレイチェル・ゼグラーさ、まあ、ポリコリに関する発言とかも多くて、絶対に自分のことを正しいと思ってるんですよ。で、自分はね、被害者だとか、自分は正しいと思ってる人ですよ。もう誰か教えてあげないと、もう本人このクソガキムーブ、絶対やめれないって。もうね、思ったこと何でも言っちゃうから、で、結果的にさ、その白雪姫とかもさ、炎上してるわけじゃん、今。ちょっとね、リスクケアはした方がいいと思いますけどね。でまあ、白雪姫を演じるのに思想は白じゃなくて真っ赤だったと、まあ、そういうことですね。今回この大事件について話していきたいと思います。でこのレイチェル・ゼグラー一応発言後すぐに謝罪してるんですよ。感情に流されてしまい憎しみと怒りが私たちを平和から遠ざけてしまいました、誰もが自分の意見を持つ権利があると信じてますというふうにね謝罪文出したんですけど、これ謝罪してますか？謝罪ってよりもそのいやトランプが嫌すぎて怒っちゃったごめんなさいみたいなねお気持ち表明にしか見えないんですけどっていうね。でアメリカの保守派のコメンテーターはこれに関して、レイチェル・ゼグラーのことを豚と呼んでディズニーを批判してます。この女性は豚だから映画をもう一度作り直さなければならないだろうっていうねいう風に言ってるんですよ。あの大前提としてあのレイチェル・ゼグラーは豚ではないです。はい、まあ、それ言わないとねいけないんですけど、まあだけどそれ言われても仕方がないよねっていうね、先に自分からトランプ支持者の方をやゆって攻撃してるから、言い返されて当然なんですよ。だいたいこの白雪姫の実写化の主人公っていうめちゃくちゃ重要なポジションにいるわけですよね、レイチェル・ゼグラーは。でその白雪姫を好きな人の中にももちろんトランプ支持者っているわけじゃないですか。なんならトランプって選挙に勝ってるからね、そっちの方が多いんですよ今のアメリカには。なのにこういう風にね偏った思想、なんならマイノリティの思想でうわーってねその多数派を攻撃してうえーみたいなこと言ってると、それはね作品のその興行的にも関わるだろうし、まああとねレイチェル・ゼグラーに関わらず今回のそのアベンジャーズのカマラ・フォーエバーとか言ってた人たち総じて立ち回りが下手すぎる。いいんですよ別に俳優がその個人の思想とか、をね主張しちゃいけないっていうわけじゃないんですけど、極端に偏ったことを言うとそれは炎上して当たり前でしょうっていうね。今回そのハルク役のマーク・ラファローがカマラに投票したら君もヒーローだみたいなこと言ってたんですよ。じゃあトランプ派はヒーローになれないのかとかね、そういう話になるじゃん。白雪姫もアベンジャーズももういろんなね世界に好きな人がいるんだから、その中でごく一部の偏った意見をわーっと言っちゃうと炎上して当たり前。しかもレイチェル・ゼグラーに関してはその反対意見の方を攻撃までしてるからね、なんかね本当に立ち回りが下手だなと思います。あのディズニー映画のファンとしてすごいこういうことでニュースになるのは悲しいです。で、まあ、その延長線上であのレイチェル・ゼグラーをクビにしろって批判してる人も結構いるんですよ。過去にはマンダロリアンの女優があの政治的な問題発言で解雇されたりしていて、で、まあ、そのマンダロリアンの女優さんは確かに問題発言めちゃくちゃしてたんですよ。別にその人を擁護するつもりはないんだけど、確かにねその人が解雇になるんだったら今回のレイチェル・ゼグラーは全然解雇になるラインだと思いますよ。
まあこうやってそのお金かけてね撮影までしちゃってるから、白雪姫がクビになることはないと思うんですよ、レイチェル・ゼグラ。まあそれはもう当たり前で、こんだけお金かけてるからね、まあこのまま公開されると思うんですけど、なんかねその思想の違いで解雇する解雇しないっていうのがあると、やっぱねディズニーとかハリウッドも、まあ夢の国かっこわらみたいな感じですよね。本当にもともとそのハリウッドとかディズニーはカマラ派と言われてるんで、まあそういうので見逃されてる部分もあるかもしれないですねっていう、これは憶測なんですけど。で今回はまあクビじゃないにしろ、こんな問題発言繰り返してると、そりゃ対策映画の主人公もう任せれないでしょ、リスクが高すぎる。今回もその白雪姫の主人公っていうね、もう世界中から注目される重要なポジションなわけですよ、でそのポジションにつきながら本当にごく一部の、偏った思想のね発言をわーっとやってね炎上したり、あと過去には白雪姫の原作に対してもストーカー行為をする王子様とのラブストーリーとかね、まあ変な批判をしたりしてるわけですよ。でこんな人を見てさ応援したいって思うわけないじゃん、見てる側が。そりゃごく一部のさその思想が一致してる熱心なファンとかオタクはさ、レイチェル・ゼグラバンザーイとかね言ってるかもしんないけど、普通のディズニーファンとか映画見てる人はこういう発言で映画に対する評価って下がりますからね。マジでね、そのシャザムとかウエストサイドストーリーに出演してた時は僕レイチェル・ゼグラめっちゃ好きだったんですよ。なんならね女優としてはめちゃくちゃいい人だと思うんで、今回のねこういう発言でね評価がどんどん落ちていくのは悲しいですね。その応援したくなる、この人が出てると映画見たくなるっていう人になってほしいなと思います。で周りの大人もマジでこれお説教しないと、このレイチェル・ゼグラっていう立ち位置がポリコレ的なね発言もすごい多くて、もう絶対にね自分は正しい、自分は被害者、自分は少数派っていうね、そういうまあ考えの人なんですよ、まあ、これまでの発言を見ると。別にそれがダメなんじゃなくて、まあ、その世界の流れ的にはねそっちの方が優遇されてますから、ダメじゃないんですけど、そういう発言をしてるからこのレイチェル・ゼグラに対してその反対意見とか注意するとなんかね差別主義者みたいな扱いされそうな感じで、そのレイチェル・ゼグラが許されてる、これ本当にねダメだと思います。ダメなことはねダメって言ってあげないと、それがねレイチェル・ゼグラのためでもありますよ。なんかねそういう極端なポリコレの話をする人を野ざらしにしてると、ポリコレ全体の印象も悪くなるよっていう、これからだってポリコレを進めていこうとしてるわけですよディズニーは。なのにこんなねその本当に一部のね、主張で、大勢を敵に回す、大勢を批判するようなね発言する人を放っておくと、まあ、ディズニー的にもねやばいんじゃないかなと思いますけどね。本当にねこういう発言でねその白雪姫に影響を与えて興行が下がったりすると、結果的にディズニーの社員が解雇されたりする可能性あるじゃないですか。その責任をレイチェル・ゼグラは負えるのかっていう話ですよね。まあまあね、ちょっとまあまあ23歳で子供なんでね、誰か周りの大人がサポートしながら立派な女優になってくれると嬉しいなと思います。そんな感じですね。動画を見ていただいてありがとうございます。高評価とチャンネル登録、あとサブチャンの登録の方もお願いします。せねれー。